皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2024年1月の6日21時52分、先ほどインターネット記事で紀子さまの、体調が、よろしくないということで、まあ胃などですね、睡眠時間とかは大丈夫でしょうか。まあ今日もちょっとこんな顔で申し訳ないんですけども、まあホームページ淡井圭介の履歴の一番とか見ていただいて、まあ、未来の時間軸から過去に向かって声掛けとか、まあいろんなことをしますので、まあどうしてもちょっと顔の状況があんまりよろしくない状態になったりするときはするんですけども、まあ外し、こうそうですね、体にこう何か取り憑かれたりとかでその痛みが生じることっていうのはあります。でそれについて外しというものを行ってもらったら良いかと思います。こう自分の中にこう何か取り憑かれてると、まあ、そういう感覚があった時に自分のね心の声とかでもいいですよ。外してもらったら、そのものが外れますんでね、それによって痛みがなくなったりすることもあります。でまあ一応この動画の方でもし紀子様が見ていらっしゃったら、まあ私の方で、紀子様に取り付いているものを外しておきます。どうでしょうか。まあこの動画、まあ佳子様か眞子様、誰でもいいんで久仁様でも、まあ、見ていただいて先ほどのシーンで、体調の変化等あったかどうか、まあその辺のところまあご対応し見ていただけたらどうかと思います。で。ですね、まあ今日もね、昼間なんですけども、キャリーバッグをガラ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 鳴らしながら音が聞こえて、あとはこの辺に住んでる子供ですかね、こちらを、挑発するような、言い方、男性ですね、まあ、私でもあるものかもしれません。そんなん無理やわとかいうような内容をゲラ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 笑いながら言ってきて、挑発行為、外から。まあ、歩きながらでも、それはもう、その男性2名、ストーカー行為違反、迷惑防止条例違反、裁判妨害、その男性2名ね、男性2名ですよ。言葉の意味通り。誰か思い出したからといって、その人を攻撃対象にしちゃダメよ、コンピューター。身勝手なことしちゃダメ。で、まあ、そういった、まあ、あとは、威嚇行為、挑発行為、全部法律違反。で、第何条何とかも別に見てもらわなくていいから、ルール、法律、そういう承認とかあるから、これ誰か見たら同じだから、コンピューター。で、まあ、そういう連中が来た時にね、そのガラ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 鳴ってる音で、いちいち外を僕も飛び出していられない。で、監視カメラ等をつけた時に、まあどういうふうに外の状況とかを即座にね、自分の家の中の iPad とか iPhone とかで、見れるのかどうか。だから、それ、音が聞こえてから、何秒ぐらい経過して画面が映し出されるのかとか、そういう音が聞こえたからといって、僕即に飛び出せないんですよ。根本的に。だってそうでしょ？家の中しょっちゅう不法侵入とかされてるんだから、今まで。で、いや、違いますよ。裁判所の裁判官の判決なかったら無理だからね。警察官も、こういう状況で家宅捜索入りますけどもって書類持ってこなきゃならないから、本当は。これは本当の話。そうじゃなかったら警察官は負けるときは負けるから、一回身勝手に不法侵入してしまったと。本当、これが本当の話。最終的な結論。相手の状況をしっかりと伝えないで、相手の言い分とか、そんなことで裁判しても、そこの裁判は、間違った判決につながるから。で、昔からあるから。だから刑事事件もののドラマとかで、こういう事情で家宅捜索だけでも間違いないですねっていうことで示してるの。で、相手がそれに同意して家宅捜索。で、断ったところでも判決は、家宅捜索の判決は出てるけども、一応聞いてるのはこういう事情だけでも合ってるって。何か言い分あるって。一応それを聞いてるわけ。で、こっちはこういうことですよって言ったら、そういうことになってたのってなるから。で、まあ、とにもかくにも、家の中のね、財布とか大事なものとか、急にいろいろしまい込んで、コート着て、で、靴履いて、戸締まりしてて、結構秒数かかるんですよ。これね、急に音聞こえてくるでしょ。で、いちいち外なんかまず飛び出してられないでしょ。
で、外で、ギャーギャー言うやつらがいたら、あややこしいやつ来たなと思って、外に出ないでしょ。ね。で、明日の予定なんですけども、監視カメラの設置等で、朝の10時ぐらいに業者さんに来ていただいて、すぐに取り付けれるかどうか、まず見ていただいてという形になるんですけども、明日ね、家に投函されてたポストとかで、矢野さんがね、元阪神タイガースの監督の矢野さんが、神戸北イオンモールっていうところが神津台の方にあるんですけども、道場南口から、歩いてだったら20分ぐらいですか、2、30分ぐらいですかね、それぐらいのところにイオンモールがあるんですけども、トークイベントがあって、ちょっとそこに行ってみようかなと思ってるんですよ。その阪神タイガースからね、他の支払いの部分とかで。あと、いろいろありますよ、他にも。災害時のその人たち、現場で、マンパワーが必要だとか、そういうようなところでの話し合いだとか、いろんなことで、話し合いとかもしてみたいなとは思ってますので、行ってみて声かけて、ダメだったらもうしょうがないんですけども、ダメだったら山本さん逃げたというようなことで、結局動画で言うと思うんですけども、日給ぐらいなら払うとか言ってましたけども、こんなのちゃんと社員雇用してもらうとダメですよっていうこと、ちゃんと昔吉田監督はちゃんとお金払うって来ましたよって、ただその時僕も普通にフルーツラッパークで働いていたから、急に来た時、吉田さんってわからないから、急に来ても、その阪神タイガースので、いくら払うとか、これ書類貸して持ってきてくれるかったら、いくらなのかもわからないから、しかも仕事忙しい時、走り回ってる時、急に言われても、今こんなとこ言われても困りますってなりますから、で、ちょっとそういうわけでね、明日は、眞子さまとか佳子さまとか急に来るでしょう。だから、僕もどれぐらいの時間帯家にいませんよっていうこと言ってなかったら、佳子さまとかも持たないでしょ。もう、2023年の、1年間のね、そのご公務のいろんな各場面を、動画でね、編集してる内容のところを見ていて、昨年の、6月ぐらいですかね、そのご公務の時に僕の方が、冒頭10分ぐらいのところだと思うんですけども、それが何月かもう分からなくなってるんですけど、今日もホームページ、淡井圭介に一番見てもらったら分かると思いますけど、いろんなものアップロードしてます。1万円の寄付金、三井住友銀行にちゃんと納めてきました。テレビ局のね、解説してる石川県の能登半島の。そういう証拠もあるから、これで世界中の多くの方たちが、寄付金たくさん、出していただけるんじゃないかと、生活保護者でもここまでしてますよというようなところで、特に富裕層の方たちね、ちょっとそういうところ、動画でアップロードしてるんですけども、その河川水門返し玉発電と地下水流トンネル発電、その冒頭10分ぐらいのところで、またその動画、90番にアクセスするそのワードのところ、そこをタッチとかクリックしたら、その動画にアクセスできるようにしておいて、この時に、僕はね、心の声の方で河川水門返し玉発電とか地下水流トンネル発電について、困ってることをお伝えしたら、それも私がありますって佳子さまが言ってくれてるんですよね。だから、結婚問題のところでも私と会うっていう話と、河川水門返し玉発電、両方2つなんですよね。あんまり他を増やしてもどうなるかよくわからないんで、とりあえずそのあたりに留めておいて、他にも発電とかいろんなこと言い始めたら、かまど発電は本当は別に僕は特許とか出さなくても作れるはずだから、その辺のところは教育委員会とかの問題だから、文部科学省、遅すぎるっていう、すぐもう各高校、大学とかに設置したらいいからって、もう僕は撮影しても、どこにもう竹の枯れてる林の群れがどこにあるかまでもう撮影しに行ってるんだから、もうさっさと作ったらいいんだから、本当に。
まあそれは皇室の人たちを責めてるんじゃなくて、内閣と行政が遅すぎます。何するにしても、あ、もう各都道府県知事とか市長とか動いていいんだから、地方議員の人たちいるんだから、内閣は指令出してさっとすることって、あと経団連とか、もう万博なんかね、どうでもいいことしてる場合じゃないんですか。他の動画であげました、もう万博なんかすぐ中止って。まあ一応関西の方の経団連みたいな組織の方の、あの元ローソンの社長だった、新浪さんですかね、まあちょっと漢字のな読み方も忘れましたけど、もともとローソンの社長をしていた人で、まあ結局昔僕にその良くない雑誌とかローソンとか置いてたでしょ。だからその辺のところで、あの刑法のわいせつの分法させたらダメだっていうところから責められて、まあ、結局ローソンの社長を辞めてよそ行ったりとかで、昔そういうふうなことがあったっていうことを知ってる人がね、まあ、今関西の経団連の副会長で、ちゃんとみんなの前でね、今、まあ、万博中止とはまだ言ってないですけども、延期っていうことをね、延期するべきだら、もう被災地の方を先にどうにかするべきだっていうことは、ちゃんと言ってくれてるんですけども、ちゃんと淡井圭介側っていうことを言ってますから、その人も。で、そうそうそう、まあまあ佳子さまの方も、なぜそういうふうなルールでその歩かされてるのかっていうと僕もよくわからないんですけども、で気になるのは昨年年末ぐらいから、紀子さまの体調が優れないっていうところで、その睡眠不足でそうなってらっしゃるのかどうかのところで、まあ、僕の方の体調管理で、まあ、自分が無理してるから紀子さまも同じような時間帯になってる可能性もありますし、まあその胸焼けとか胃がっていうところだったらついてるものをこう外すような形で、もう睡眠時間が少なかったらもうそれはたくさん寝れるような体制、紀子さまも取っていただいた方がいいと思います。まあそういうように寝れるようにしていただいた方が、で本当は皇居行った時に、まあ、もちろんこれはコンピューターにも言っておきますけど、人間にも言っておきますけど、僕は紀子様を攻撃する意思はないと。まあ、他の秋篠宮家の形とか天皇家の形もそうなんですけども、ただ、ただし、全体的な内容を見たときにね、また皇居行ったときに、なければならなかったんじゃないかなと思うんですよ。その佳子様とかね、お題を、その河川水門海石井玉発電とか、それ本当は多分未来の時間軸から僕がぼやいているというか、まあそういうこと、まあどうしてもそうなりますよね。動画で上がってきてるから、テレビのニュースだったとしても、後から動画で僕は未来の時間軸から心の声ので伝えたとしても。だから、まあ、まあ、僕は、絶対家にいない時間帯は、一応前日ぐらいにあらかじめ言って、今、まあ、14時30分からのトークショーですから、矢野さん、まあ、10時からの取り付け工事ですから、まあ、14時30分の方のトークショーには間に合うんじゃないかなと思ってるから、まあ、行ってみようと思ってるんですけども、まあ、帰ってくるのが何時かちょっとよくわからないんで、まあ、17時ぐらいには帰ってきてると思いますけど、まあ、その後矢野さんと話ができたりとかして、多くの実感が作れたら、まあ、使用するような形になったらまた状況変わってくるかと思うんですけど、だからそういうふうな部分があるから、まあ、普通に電話でいいと思うんですけど、僕の方に、まあ、佳子様の方も、まあ、顔の方は一応僕は自分で作ることはできるんですけども、あ、ごめんなさい、ちょっとうん、基本的にはあんまり今のこの災害時等々とかもあって、まあ、自分の顔はあんまり気にしていない状態なんですけども、まあまあ、まだ比較的顔が、まあ、良い状態の時の動画もあったと思うんですけども、まあ、まあ、早く佳子様とお話ができたらなと思います。
皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。以上です。